皆さんこんにちは、タディーズネストボリューム10でございます。いかがお過ごしでしょうか。今回はですね、ちょっとだけ Facebook 等で、匂わせてたんですけれども、大ネタを仕込んでますっていうふうに書いてたと思うんですけれども、実は今回のがそれでして、コラボ企画第3弾ということで、あのスーパーハイパーサックス奏者の本田雅人さんとコラボが実現しました。拍手。本田雅人さんといえばですね、僕より多分3つぐらい、年齢的には年下だと思うんですけれども、国立音楽大学在学中からですね、ニュータイドオーケストラで山野でもう最優秀取ったりも、とにかく学生時代からシャープサンドフラッツのリードアルトとかやられてた方で、もう本当にいいサックス奏者としては、もう私なんかもう憧れの存在といいますかね。フィールドはまあ若干違うとはいえ、同じアルトサックスをメイン楽器にされているということで、常日頃からもちろん、よく音楽も聴くし、気にもなってた方ですけれども、同じ楽器でもありますし、フィールドも若干違うということで、なんと今まで共演機会が一回もなかった。私の記憶では何かのジャズフェスのフィナーレ のいわゆるジャムセッション、グランドフィナーレで、同じステージに乗ったことはあるかもしれませんけれども、ガチンコで2人で何かをやったということが一度もない方です。そんな感じだったんですけど、今回のこのコロナ騒ぎでですね、お互いに YouTube チャンネルを開設したということで、その本田さんが投稿されてた動画で、僕がものすごく自分の、金銭に触れるというか、感動したのがありまして、それはタイトルは、いかに1時間で効率よく練習をするかみたいなタイトルだったと思うんですけれども、その中でおっしゃってることが全く僕が日頃感じてること、生徒に伝えてることと、同じことだったので、大変感動いたしまして、共感いたしまして、でそれを僕が紹介という形でシェアしたりしたんですね。でそれを本田さんがご覧になって、で、わざわざ僕もメッセージしたんですけれども、シェアしていいですかっていう。で、本田さんからも、メッセージいただいて、それで、お互いに、YouTube チャンネル、開設したし、せっかくなんでなんかやりませんか、機会があればみたいな、軽い感じで言ってたんですけれども、トントン拍子に話が進みまして、じゃあ、早速やってみようということで、今回は割と私に寄せていただいたかもしれません。選曲も私がして、ジャズのいわゆるスタンダードナンバーを、しかも僕の方が先に、撮って、でそのファイルをお送りして、それに本田さんが重ねるという、もう結構僕としては丸投げ状態で、で本田さんが、それに自分で重ねて音もすごくいい感じにしていただいて、でテロップも入れていただくという、もう本当におんぶに抱っこな感じだったんですけども、ありそうでなかったこの2人のコラボレーションというのをですね、僕自身もとっても楽しみにしてました。で実際出来上がった映像を見て、おお、すごい、こんな風になるんだって思って、すごい楽しかったです。なので皆さんにもぜひその楽しさをですね、味わっていただきたいと思って、今回ご紹介します。また例によってですね、終わった後に、僕なりのこの Another You There Will Never Be Another You っていう、スタンダードナンバーなんですけども、この曲の簡単な解説なんかも、入れて、お届けしたいと思いますので、まずはとにかく巨匠本田雅人さんのプレー、ぜひ楽しんでください。終わったらまたお会いしましょう。それではどうぞ。1, 2, 3, 4.
いかがでしたでしょうか。本田雅人さんとのコラボレーション、いや楽しかったです。素晴らしい、本当に、ね、今度生で一緒にやれる機会があったらもう本当にいいなと思いながら、生きていきたいと思いますけれども、本田さん本当にありがとうございました。また機会があったらねぜひやりたいと思いますけれども、ここで、前回からちょっとシリーズにしようかなと思ってます。忠誠が語る曲解説、本当にごく一部です。ポイントだけお話しします。
それ以上、知りたいという方はオンラインレッスンの方にぜひ、お申し込みください。この曲スタンダードナンバーでも本当にジャムセッションとかで、必ず演奏されると言っても過言ではない曲なんですけれども、案外この中で、皆さんが見落としがちというか、ちょっとここなんだろうなと思いながら、通過しているポイントじゃないかなと思うところが2つあります。今日はそこだけお話しします。まず1つはですね、9小節目あごめんなさい、10小節目ですね、D フラット7、ここにコードがありますよね。9小節目で、この曲のキーである E フラットの4の和音に行きます。 A フラットメジャー7、4の和音というのはサブドミナントと呼ばれます。サブドミナントが4メジャー7で、その次に来るコードが D フラット7。これなんだろう、思いませんか。これはっきり説明できる人案外少ないかもしれません。私は分かりませんでした。学生時代全然分かんなくて、もちろん理論書も読んだんですけど、その時点ではへーって思ったんですけど、それをこの曲に、ちゃんと、落とし込んで考えることはできませんでした。もうかなり後になるまで分かりませんでした。この D フラット7っていうのは実はディグリーネーム、ローマ数字で言うとフラット77というふうになります。これは理論書とかお持ちの方は読まれるといいと思いますが、4m7 の代理コードっていうふうに書かれているはずです。 4m7 っていうのは何なのかっていうと、 4m7 がサブドミナントだったということは、 4m7 はサブドミナントマイナーになるということですね。なのでここに A フラットマイナー7、4マイナー7が来てれば割と分かりやすいんです。あ、メジャーからマイナー、サブドミサブドミマイナーだなって分かりやすいんですね。よく、ビバップの人がやるフレーズでサブドミサブドミマイナーのフレーズ。こういうフレーズよく聞くでしょう。これはまず A フラットのメジャーのトライアド。それから次のA フラットマイナーのマイナートライアド。これを分かりやすく表現するための一番簡単なフレーズなんですね。で、これはよくやってます。チャーリー・パーカー、ソニー・シート・フィールズ、多分あらゆる人がやってると思います。ぐらいこのサブドミナント、サブドミナントマイナーっていうケーデンス、コード進行っていうのは非常に頻繁に出てくるんですね。で、なんですけれども、ここに 4m7 じゃなくフラット77が来るので話がややこしくなる。なんだこれは、あドミナントか。じゃあ何に解決する。普通だと D フラット7っていうのは G フラット7に解決するドミナントですよね。まあ、もしくは裏コードと考えれば C メジャーとも言えますけれども、いずれにしてもこの次にあるコード、このコードのは E フラットメジャー7、つまりこの曲のトニックに言ってる。つまりこの D フラット7ってドミナントじゃないんですよね。あくまでサブドミナントマイナーの代理コードというふうに捉えます。で、じゃあ使うスケールは何なのか、何を吹けばいいのか、もちろんアルペジオでもいいですし、ここに書いてあるリディアンフラット7、これが一番多分、フィットするしかっこいいんじゃないかと思います。フラット77の時はリディアンフラット7、これを今日覚えておくと後々役に立つと思います。もう一つ同じようにポイントになるのが、13小節目、F7 ですね。これはディグリーネームで言うとローマ数字で言うと27になります。27っていうのはあくまで2マイナーではなく27ですからドミナント7です。で、これは何なのかというと57 of5-7、 つまり次の B フラット7に行くための、まあセカンダリードミナントという言葉で言うんですけれども、そのドミナント 5-7 of 5-7 というコードです。で、まあそんな理屈はともかく何を吹けばいいのかっていうと、ここでも同じようにリディアンフラット7というスケールを使うとかっこいいです。ソニー・スティットのこのアナザーユーの名演がありますよね。僕は学生時代にコピーしました。学生にも必ずコピーさせるんですけれども、あのソニー・スティットはここで見事なまでにリディアンフラット7を吹いてます。
コピーしたよっていう方、もう一度聞き直してみてください。もしくはまだの方はぜひ聞いてみてください。リディアンフラットセブンのかっこいい使い方の例がそこにあります。今日のポイントはこの2つだけ、フラットセブンセブンとツーセブン、ここでリディアンフラットセブンを使うとかっこいいですよっていうとこで、終わっておきます。あとは、またオンラインレッスンとかで、お会いしましょう。ということで、今日は本田雅人さんとのコラボレーション There will never be another you をお送りいたしました。ではまたボリューム11でお会いしましょう。ありがとうございました。さよなら。